アスファルト防水層の修理が誰でも簡単にできます。まず、用意するものは、ハンドと落ち葉穴、計器用のトング、返し器、あれなんだか、お料理みたいね。修理したい傷が、十分包めるぐらいに、補修シートをカッターで切ります。切ったら、補修したい箇所に、仮に置きます。あらかじめ、修理する傷の周りを炙って、溶かして柔らかく切っておきます。手で押さえて、半分ずつ、炙って貼り付けます。ここで貼り付けのコツは、溶かす面のフィルムが溶けて、アスファルトの煮汁が滴るのを確認します。半分が貼れたら、もう半分を同じ要領で貼ります。最後にシートの小口を炙り、返し器で押さえ、シールします。これで、補修は完成です。ね。簡単でしょ？